はいどうもこんにちは。はじめましての方ははじめまして、ザワと申します。ということで今回はですね、グラクロの実況の方をやっていこうかなと思いますということなんですが、まあちょっと編集等をね、してないので、あんま面白くない動画になるかなとは思いますが、今回はですね、3つ話すことがあります。まあ1つはですね、騎士団についての話をしていこうかなと思います。で、もう1つはコインについてですね、コイン関連の話で、最後はガチャを引いていこうということになります。はい、その3つですね。でですね、まあガチャを引く前にスターターパックの方をですね、スパチャで、ライブでね、スパチャでくれた方がこれ、スターターパック使っていいよということだったので、まあそちらの方をね、買わせていただきました。それでね、それをね、今回今ガチャで、引いていこうかなと思いますので、ね、スパチャくれた人ね、本当にありがとうございました。はい、ということで、じゃあやっていくんですけれども、まずですね、この騎士団なんですね。騎士団、自分で騎士団をやっておりまして騎士団をやっておりましてってなかなか言わないと思うけど、ですね、こちらですね、ざわざわの森というねなんかシュールな名前なんですけどね、まあ自分ざわという名前なので、まあなんかよくね、ざわざわの森の大学でも出たんですかみたいなね、感じで言われるんですけれどもはい、まあそれにちなんで、ちょっとざわざわの森頑固ちゃんじゃありませんけれどもね、というね、まあ騎士団をやっております。でこれなんですけれども、とりあえずね、今の段階あと7人8人ぐらいかな、はい、まだねメンバーになれる状態です。でね、とりあえずあんまりね、条件をきつくしてもね、仕方がないので、まあ自由加入にして、制限はなしにしています。で知らない人もね、多々おりますが、まあ条件と言っちゃ条件なんですけれども、まあちゃんとログインすることですね。なんでログインしてくれた方がいいのかっていうと、まあそれをねちょっと今から説明しますねちょっと待っててね。はい、とりあえず移動しましょうか。まあ、ここがね、騎士団の、まあ、なんていうかな、部屋みたいな感じですね。で、ここに行きます。ここに行きますと、ここになんか、祠みたいなのあるんですけど、はい、今ね、15人かな ?22 人の中の15人ね、ログインしてくれているという状態なんですが、ここですね、ログイン報酬っていうのがあります。騎士団のログイン報酬ですね。で、この騎士団のログイン報酬っていうのが、まあ、どういうものなのかというと、ログインした、この騎士団の中でログインした、人数によって報酬がもらえるんですよね。で、まあ、ここに書いてあるように、まあ、20人以上、いるギルドで20人以上ログインしていれば、ダイヤと宝箱がもらえると。いや、なかなか美味しいですよね。これ毎日なので、まあ、PVP だとか、まあ、他のね、ダイヤがもらえる、まあ、ミッションとかありますけれども、まあ、これね、ログインするだけで、まあ、団員がね、ギルドに入っていて、で、そしてログインするだけで、報酬がもらえるということなんでね、なんか悪徳業者みたいな感じなんか話し方になってるけども。まあ、とりあえず、まあ、本当にね、これだけなんですよ。ログインするだけで、ダイヤがもらえる。ちゃんとね、ここにもらいに来なきゃいけないんですけどね、ここに受け取りみたいなね、ここにありますけれどもね、はい。次の日に受け取れますということなんですが、はい。まあ、そういう手間をね、かけることで、石がもらえるよ、ということでございます。本当にね、ぜひぜひ、まあ、ちょっとね、条件は厳しいんですけれども、まあ、団員にね、ぜひぜひ入りたい方は、ざわざわの森と検索していただければなと。多分あるかなと思いますのでね。はい。自分ね、キャラサイモンにしてますので、はい。よければ、よろしくお願いいたします。でね、まあ、とりあえず、そうだな。30人、ね、すぐ埋まっちゃうかなとは思いますけれども、まあ、とりあえずね、ここまで来るのにね、結構難しいんですよね。72話、ストーリーのね、72話、ヘンドリクセンとかね、超えなきゃならないし、まあ、その前の番宣とかね、いろいろと難しいポイントを超えて、超えてきたモスターが、まあ、大体ね、まあ、こういうギルドに入れるというような状態ですので、まあまあまあ、そこら辺ね、まあ、超えてきて、そしてね、振るって、まあ、参加いただければなと思います。じゃあ次はですね、コインの話やりましょうか。はい、ここにね、ショップのコインのところにコインショップっていうのがあります。コインのところにってな、なんかおかしいな。まあ、コインショップのところ開いてコインショップっていうのはね、今ありましたけれども、そこ開くとですね、今こういう画面になります。でね、まあ知らない人もね、結構多いのかなと思いますが、ここでね、まあ、こういうゴーセルとか、まあ、このね、まあ、コインゴーセルと言われる、まあ、ものなんですけれども、まあ、自分ね、一回、
交換しているんですけれども、まあ、以前ね、コインバンというね、まあ、破格なキャラがいまして、結構ね、コインキャラっていうのはね、コインで交換できるキャラっていうのは破格な、キャラが多いんですけども、まあ、そもそもコインってなんだいっていうね、ところがあると思います。で、コインっていうのは、ガチャを引くときに、同じキャラですね、もうすでに持っているキャラが被ると、それが自動的にコインっていうものに変わります。で、ガチャを引けば引くほど、まあ、こういったコインが溜まっていって、まあ、こういう、キャラクターと交換できますよっていう、まあ、そういう救済システムみたいな感じですね。ただ、救済システムとはいえ、まあ、コインキャラ、コインでゲットできるキャラの方が、ちょっとね、有用というかね、強いというような、そういう状態が今起きているんですけれども、この、コインゴーセルも、かなり、強いということなので、まあ、ガチャがね、まあ、無駄にならないというかね、SSR 被っても、まあ、こっちのね、コインで救済があるから、むしろ、被ってほしいというかね、まあ自分もそういう立場なんですけれども、そういうね、感じでガチャをね、引くという、まあ、あんまりなかったような、ゲームにあります、なります。はい。でね、カミカミなんですけれども、次こっちですね、ゴールドコイン、これ SR の、被りのコインなんですけれども、こちらでね、SSR のキャラと交換できます。今回だとハウザーのコインと交換できるんですね。で、これ何がすごいのかっていうと、まあ、ゴールドコイン、まあ、なんか SR 被っちゃったよって言って、もうなんか金ばっかりじゃんって、なって、こう、落ち込むことあると思うんですけども、そういう必要がないと。まあ、つまりね、SSR の、まあ、団員じゃ、7つの大罪の団員ではないんですけれども、SSR のキャラがここで手に入りますよ、ということでですね、かなり良心的な、感じになっております。あとはね、シルバーの方で、まあ、これですね、AP 回復ポーション。これがね、シルバーって結構いっぱい出るじゃないですか。もう今だと84個あるんですけど、84個もね、シルバーのコインがあるんですが、まあ、シルバーっていうのはね、R のキャラが被った時に、まあ、出る。コインなんですけれども、それをね、ここら辺の、まあ、AP ポーションとかと交換できるということで、もう本当にね、まあ、ガチャが無駄にならないと言いますか、まあ、そういう感じなんで、まあ、なんていうかな、ぜひぜひ、なんか、これでね、ガチャに対してガチャ爆死して、うわ、もう俺、もう やめようとかね、思っちゃってた人がいるのであれば、これがね、救済になればなと思います。はい、これね、あんま知らない人もね、たまーにね、たまーにいたりするので、もうガチャ爆死したわ、もういいわ、みたいなね。まあ、そういう方もいらっしゃると思いますので、まあ、こちらでね、まあ、欲しいキャラがいて、で、コインで交換できるのであれば、まあね、こっちで救済がありますよ、というね、話でございました。じゃあ、最後にね、ガチャを引きましょうか。いや、長いなというね。ガチャまで投げはという話なんですが、これじゃない、これじゃないです。メリオダス様、大丈夫？ぐだってんな。ぐだってんな。はい、こちらです。めっちゃぐだりましたけれども。これですね。まあ、SR と SSR のチケット3枚あります。これはですね、スターターバックでもらえるやつですね。こちらの方を引いていこうかなと思います。まあ、提供割合なんですけども、SSR が 12% ですね。うん、なかなかまあでも良心的ではありますよね。12% かっていうね。でも、まあ10回やってまあ1枚当たるかなぐらいの、確率ではあるんですけれども、まあまあまあね、過去にね、これで結構、1枚2枚ぐらい当ててるので、SSR を。なので結構期待できるかなと。あとゴールドでもね、全然構わないよという状態です。ということで、スパチャくれた方、本当にね、ありがとうございました。引かせていただきます。じゃあ行きましょうか。1枚目、じゃあ行こうか。めっちゃ噛んだな。行くぜ。ローディングとかあんま関係ないのかな、ローディングの長さとか。さあ、星が出てないな。で、はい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 、魔人か。で、これでね、カウンターは、押しつぶされた。はい、押し返す。で、これでね、勝てば魔人戦のこの、なんていうかな、衝突に勝てば結構ね、SSR の可能性が高いんですよ。ああ、木の棒か。木の枝、ちょっときついな。いくぜ！エンチャントヘルブレイズ！押し切られたか。これ、SR だな。押し切られるとちょっとね、チャンスないですよね。はい。はい、SR。誰だろう。はい。おー！グリアモールか。グリアモールはね、これが強いみたいですよね。ウォールという。まあ、味方にね、シールドを貼るということなんですが、これがね、これからなんか今ね、噂されてる、まあ、噂されてるというかね、まあ、コインで来るかもしれない、まあ、マーリンですね。
まあ俺もねちょっとね結構待望してるんですけれども、まあその周りにもこのね、シールドがついているということなんですが、まあこのレンジャーグリアモールもねついているということなのでね、まあ好きな人は育成した方が有用なんじゃないかなと思いますね。結構強いみたいですね。まあ俺はあんまり使ってないんですけれども、はい、じゃあもう一回行きましょう。いやこれ SSR 出てほしいなどうせならね。はい、魔人か。これフルカウンターしてくれねえかな。ないか。これでさっきと同じパターンですね。でこれ木の枝だったかな、さっきちょっと見てなかったけど。はいはいはい、押し返せるかな。はい、あ、オッケー。ハオレの剣だね。で、引けがね、これ引けがね、結構詐欺というか、引けがね、虹でも、金でもそんなに関係ないというかね。最後は勝てばいいと。いけ、押し切れないか。うーん、総裁だ。総裁きついかな。SR。いや、厳しいよね。やっぱ 12% だからな。確率はあるんだけどね。おー、ギーラですね。ギーラも結構強いみたいですね。回復があるので、はい。結構、有用ですね。まあ、てか、育てればね、結構どのキャラでも強くなれるというような今現状なので、はいはいはい。そんな感じです。じゃあもう一枚行きましょう。最後にね、10連、マーリンの方のね、やつを、お虹が、あ、虹じゃねえ。なんか流星みたいなの なってたね。これはワンチャンあるぞ。魔人か。え、フルカウンター。お、これはあり得るね。結構 SSR あるんじゃないか、最後で。はい。ここでね、押し返せればでかいんだけどね。押し返さな、なんだろう。OK。おー、虹だ。結構熱いぞ、今回。これでね、大体ね、この魔人の攻撃を押し返せ。あー、押し返されたか。こうね、期待させといてこういうね、演出になるからな。はい。で、爆発して、はい、SR ですね。なんだろうね、この期待させるような演出はね。はい。金と。おー、囚人版。囚人版はね、結構、ね、使えますよね、最近は。まあ、72話とか、あとはね、まあ、ヘンドリクセン戦とかでもね、結構ね、使えるので、まあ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 、いいですね。はい、OK。ということで、ね、最後に、ここら辺ぐだるからさ、カットしろよって話なんですけども、ね、ちょっと編集めんどくさいので、引いていこうかなと思います。まあ、とりあえず、こちらのね、九段の刻印の方を引いていこうかなと思います。マーリンがね、出るので。引こうかなと思いますが、まあ、とりあえずね、ガチャーボーナスが今 40% まで溜まってます。なのでね、ちょっと頑張って、頑張って、これマックスにしたいところなんですが、はい、マックスにするためにはね、まあ、爆死をしなければならない。なのでね、まあ、一番いいのはここでマーリンが出てくれることなんですけれどもね、マーリン好きなのでね、はい、出てきてほしいなということで、じゃあ引いていきますか。じゃあ行こうか。いや、すげえドキドキすんな。こういうガチャ動画すげえさ、初めてだからさ。おお、虹が出てる。虹というか流星。はいはいはい、魔人化した。え、フルカウンター来い。あー、押し潰される。で、押し返す。で、さあどうなるかな。もう引けはね、引けはね、あまりね、ここは期待してないですね。引けは期待してない。さっき虹だったけど金だったからな。いけ、押し返せ。そのままいけ。うーん、総裁か。総裁でもワンチャンあるんだよね。どうだろう。おー、来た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 。おー、虹だ。上で3個ありすぎでしょ。虹、一発目。うん、ありがとう。かぶりですね。いや、嬉しい嬉しい。これプラチナになるから嬉しいですね。次行きましょう。え、すげえ、めっちゃ出るやん。おー、ヒューゴもね、まあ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 。あ、はいはい。クリティカル強いみたいですね。さあ、次。金。あー、あ、あのね、豚の帽子邸の水メリオダスの方ですね。水というか、速速メリオダスの方か。配布の方だね。それで、あ、ルインね、ルインもね、強いみたいなので、育てておいた方がいいと思いますよ。結構デバッファーというか、強いみたいですよ。はい、金。おー、あ、ドレイドの方のヘンドリクセンだ。はい、今回のね、新キャラですよね。いやいや、嬉しいな。さあ、次行きましょう。お、虹だ。なんだろう。おお、俺っちの勝利かね。初ゲットかな。俺は、ああ、復讐の鬼だから今回の追加キャラですね。なんだったっけ。そう、こういうね、スキルがね、結構有用みたいですね。石化のスキルもあるという、まあそういう感じなんですけれども、はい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 、キングみたいな感じで使えるかなという感じですね。じゃあ行きましょう。お、なんか初ゲット嬉しいな。
おお、ヘンドリクセン被るか。次行こうか。はい、金。おお、ギルね。俺ギルのね SSR 持ってないんだよね。さあ次行こうか。マーリン来てくれ。マーリン来てほしい。あとはかぶりが来てほしいな。誰でもいいけども、マーリンかかぶりか、どっちか。すでに持ってるやつ。おお来た。なんだろう。もうオッケー。休んでいいんだ。かぶりましたね。なんかかぶりで嬉しいってのもなんかね、あの微妙な感じですけれども。いや、マーリンは来てくれなかったか。まあでも嬉しいな。オッケーオッケー。でも結構金も出るな。今回はね、かなり運が良かったですね。これで、初ゲットはギルサンダーじゃね。ヘルブラムがね、初ゲットになりました。でね、かぶりが2枚なので、相当これでかいっすね。いや、本当にね、スパチャしてくれた方の、なんというかな、まあ、飯馬にはならなかったかもしれませんが、ありがとうございました。まあなんか、スパチャしてね、こういうのをガチャとかにね、使ってくださいとか、何かね、こういうのに使ってくださいとかね、もしあれば、使っていきますのでね、もしよければ、スパチャくださいとは言いませんけど、スパチャくださいとは言いませんけどね、まあそういうのがあればね、ぜひぜひ、振るってね、なんかそういうのでね、送ってきていただければなと思います。まあなんだろう、提案とかね、そういうのをいただければなと思います。まあスパチャしてくれればね、ちゃんとこういう風にね、反映していきますので、はい、動画の方にね、残していきますので、よろしくお願いいたします。マーリンが出なかったな。3つも出てさ、マーリンピックアップされてんでしょ。まあ、ピックアップされてるギルじゃねえ、ヘルブラブもね、来たけど、マーリン欲しかったな。まあ、マーリンはね、コインで今後ね、追加が来る可能性がありますので、まあまあ、それをね、心待ちにしましょうか。ということで、今回は、ここまでありがとうございました。ぜひぜひ、チャンネル登録の方ももしよければよろしくお願いいたします。それでは、バイバイ。